じゃあ今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。そしたらまず所属チームと名前お願いします。アイナック神戸の坂口萌乃です。イエーイ、そしたら萌さん、あだ名は萌さん。萌さん他には萌ピ、萌ピオ。萌ピオ、萌ピオ初めて聞いた。そう、タカピめっちゃ萌ピオって言ってくる。タカピオって言ってたからかも、うん、絶対そう。タカピオからの萌ピオな。そう、他には、うん、あ、例えば大学時代とか高校時代とか。ああ、子供の時は萌ゾウとか。バカバカバカ。コマロです。マロ、マロです。萌ゾウ、萌ゾウ、萌ゾウ。初めまして。男の子みたいだったから髪の毛短かった。短かった。あとは、あとポコポコの、ポコ、そう、ポコはポコから来た。ポコ、ポコマロから来て、モエノのの。違うね。え、違う。モエノがポコノって言われてて、ちょうどなんかその時期にポコパンばっかやってたから、それでポコをあげてポコマロになった。あ、なるほどね。モエさんのポコノが先なんや。そう。あー、わかったわかった、そういうことね。オッケー、じゃあモエさんいっぱいあだ名あるな。モエさんやろ、モエピオ、モエゾウ、ポコノ、4つ。モエピ、モエピ、いっぱいあるかな。モエ、モエ、モエさんのあだ名はいっぱい。はいはい、ありがとう。次いきます。はい、生年月日は1992年6月4日です。年齢は30歳です。30歳。みそじです。ようこそみそじへ。お邪魔します。次の6月で31歳ね。そう。じゃあ次行くね。うん。最近のマイブームは？最近のマイブーム、うん、アロマ、アロマオイル。アロマオイルをどうする？炊いたり、うん、塗ったり。あー、いろいろ塗ったりね。マッサージ的な。ちなみにじゃあアロマの何の匂い？いっぱい。特にお気に入りの匂いは？お気に入り、ちょっと待って、分かった。ありすぎて分かりません。あの、いろいろこう組み合わせてのやつ。なるほどね。組み合わせてるから何の匂いが一番いいか分からんと。そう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 。はい、じゃあ最近のマイブームはアロマオイル。はいはい、じゃあ、はい、趣味は？ポコの散歩。ああ、言うと思った、言うと思った。今日行ってないから、散歩とか行ったらもうその気になっちゃうから。あ、散歩っていう言葉で分かるってこと？はい、もうめっちゃ、ってなる。すごい反応した。すごいすごい。え、じゃあ雨の日とかどうするの？雨の日はドッグランだ。え、ドッグランは屋根付きなの？屋根付きじゃない。え、じゃあびちょ濡れになりながらドッグラン走るってこと？走んない、散歩。あ、なるほどね。それは外ですんねや。そう。じゃあもう毎日散歩は行かなあかんねや。うん、ほぼね。じゃあ萌さんの趣味はポコの散歩。はいはい。じゃあ萌さんの特技は？特技？うん、サッカー以外の特技。ちっちゃい頃から、いや、これが得意やってんとかでもいいし。あー、卓球。おー、そうなん？それ初耳。なんか得意、うん、え、すごい。なんかさ、小学校の授業とかであったよな、卓球って。うんうん、あったあった。もうめっちゃ得意やったよ。いや、めっちゃっていうほどじゃないけど、うん、大学の授業で取ってて、うん、習ってた子に勝った。え、すごい。卓球習ってた子に勝つって相当強いで。たまたまだっけ。え、すごい。萌さん卓球してるとこみたいな。え、もう最近全くやってないからね。そっか。じゃあ今度卓球しに行こう。いいよ。え、韓国卓球場多いから。あ、そうなん？遊びに来たら行こう。うん、うちらチームでとかたまに行くもん、団体で。あ、そうなんだ。いいの、うん、卓球しに行こう。練習したい。うん、練習しよう。左だから俺の。左？え、すげえ。あ、萌さん箸左やんの？そう、手は左。手は左やけど、足は右利き。そうなんだよね。え、じゃあ書くのは？左。おー、かっけえ、左利き。全然、あの、役に立たないけど。え、でもさ、左利きでさ、足は右ってさ、どういうことなの？ね、うん。本当思う。どういう神経のあれ取ってやるの？謎だよね。少ないと思う。あんまりいない、うん。すごい。めっちゃかっこいい。うん、じゃあ、次行くで。うん。
萌えさんの自分のアピールポイントは、チャームポイント的な。ないよ。あるよ。よくみんなに言われへん。萌えさんってさーみたいな。みんなになんか言われることってこと？うん、ないよ。でもいいし、自分が思ってるチャームポイント。じゃあ朝やったら、例えばおしゃべり上手とか。あー、おしゃべり遅い。うん、チャームポイント。もっと遅かった昔。もっと遅かった。それでも練習して早く喋れるようになった。練習。早く、どうやって練習？早口言葉の練習とかして。早口言葉で練習して成果あった？少し。少し。わかんないけど。めっちゃおもろいやん、萌えさん。いいね。そのチャームポイント面白い。ありがとう。ほんまおもろいわ、萌えさん。ほんま天然やでな、萌えさん。言われへん、みんなに。いや、言われるけど。ほら。普通なんだよ。そうやんな。萌えさんからしたら普通やけど、みんなから見たらもう天然、ど天然やねんな。そうなのかな。そうやで。みんな言うやろ。言う。はい。じゃあ、こっからは、ちょっとサッカーモードいきます。はい。ポジションは？前の方。前の方。前の方な。前の方やったらもうどこでもっていうな。うん。じゃあ、得意なプレーは？シュート。おー。そう。すごく冷静にコースを狙う萌えさんのシュート。わかんないけど。決めてないけど。いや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 。決めてる決めてる。じゃあ、うん、今まで、萌えさん何か知る？いや、ちょっと、モコがなんか、アピールしてくる。アピール、散歩のアピールもしかして。多分さっき言っちゃったから。じゃあ、もうこれ終わったら行こう、散歩。いや、ちょっと雨だな、今日。ドッグラン、ドッグラン。ドッグランね。うん、後で行く。そうしよう。続き行くで、うん。うん。今まで対戦した中で一番嫌やった相手は？三山さん。おお。どういうとこが？なんか消えるし、すぐはたいたりとかして、あ、やっぱ上手だなって思った。うん。もうさ、もうちょっと前のめりになっちゃう。うん。あとは？あやさんの。え？あやさんのどういうキック上手。もうさ、もうちょい前、もうちょい前、もうちょい前。そう、キックがすごい上手だ。うん。キックがすごい上手なところ。すごいよな。うん。頭がいいなって思った。すごい。うん。もえさんも頭いいで。うん。頭悪いよ。いや、めちゃめちゃいい。サッカーの頭めちゃめちゃいい。ありがとう。はい。じゃあ、サッカーの質問、これで終わりです。はい。もえさんは、AC チャンネル登録してくれてますか？今する。してるはず。え、してる？してくれてる？マジ？あ、してる。ありがとう。してる、してる。すごい。してるよ。ありがとう。じゃあ何見てくれた？今まで。うん？何見てくれた？見てくれた？え、ちょいちょい見てるよ。誰？あの、でもあんまりね、誰のシーン。最近見てない。ありがとう、ありがとう。もえさんが出るやつは見てな。うん、分かった。あのメグさんの前編見たよ。ありがとう。また前のめりになってるから。前編見てくれてありがとう。後編も見てな。分かった。はい。そしたら、うん、本日のメインディッシュです。はい。次の紹介者は誰にしますか？ももちゃんです。もしかして、レジーナの？そう。さやまももこちゃんやんな。さやまももこちゃん。オッケー、お願いします。はい。頼む。出るかな。お願いします。出ないな。練習中？わかんない。みんな午前練じゃないんかな。ね。もう一回行こう。はい。あ、出た。もしもし。もんちゃん。お疲れ。うん、お疲れ。元気？元気よ。何してんの今？大丈夫？うん。今モカの散歩。あ、散歩してんの。うん、ここも今日ちょっと雨めっちゃ降ってるからね。うん、でね、今ね、なんで電話したか教えてほしい？うん、何？あのね、今、アッスのエースチャンネルの、うん、なんだっけ、企画、アポなしテレフォン。企画でね、うん、アポなしテレフォンってね、やつでね。それで電話してくれたってこと？そう。次の指名じゃん。で、
次の指名者に選ばれました。拍手。え、どうしたらいい？で、今からアスが問いかけるから、うん、あの聞いてて、いい？うん、分かった。はい、いくよ、せーの。ももちゃん。はい、はじめまして。はじめまして、田中アスナです。さやももこです。あの、次回はい、エースチャンネル出演してくれるかな？はい、いいと思う。正解。合ってる。うん、合ってる。大正解。また連絡します。頑張って。また連絡します。はい。はい。了解です。はい。じゃあモカちゃんの散歩行ってらっしゃい。行ってきます。はい。じゃあね。バイバイ。バイバイ。モエさん最高。よっしゃ。バッチリ。OK。バッチリ。めっちゃバッチリ。そしたらモエさん。ももちゃんとの関係性は？まず高校時代の一つ上の先輩です。あ、ももちゃんが先輩？はい、はー、神戸の先輩で、はい、あの、よくしてくれてまして、ちなみに高校は、はい、藤枝順心高校です。で、アルビでも一緒に、何年だろう、結構一緒にやって仲良くしてチームメイトでした。うん、あー、そしたらももちゃんってどんな人？ももちゃんはすごい、あの、もうできた女性です。可愛くてもう完璧で、面倒見も良くて、めっちゃよく喋るし可愛いです。はい、ありがとう、はい、そしたらももさん、これラストやねんけど、はい、エースチャンネルをご視聴の皆さんにメッセージをお願いします。エースチャンネルご視聴の皆様、すごい楽しい企画をいつもやってくれていて、で、アッスーのもう性格は本当に明るくて元気でパワーが出ます。みんな見てください。ありがとう。モエさん、めっちゃありがとう。完璧完璧。ポポもありがとう。超可愛いです。あ、かわいい。かわいすぎ。やばい。やばい。マジかわいすぎ、ここ。ここは、じゃあ、ちなみに何歳ですか？ここ6歳です。もうすぐ7歳になります。5月2日誕生日です。5月2日、金魚さんと一緒の誕生日や。そうなの。そう。すごい。金魚さんもワンちゃん飼ってるよね。うん、飼ってる。え、しかも一緒じゃない？種類。そう、今日はね。うん、チェルバル。すごい。金賀さんの誕生日の前に、アスの誕生日です。アスの誕生日、4月です。何日かな？ 4月24。あ！6! いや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 、3で合ってる、3で合ってる。めっちゃ惜しい。今2回目3って言ったよな。4の後3って言ったよな。うん、言った。なんで6って言ったアッスーがなんか反応があれだったから、もうそれずっこけなの。24って言ったから4 惜しかった。1日惜しかった。惜しい、めっちゃ惜しい。ありがとう。 いやでもありがとう。嬉しい嬉しい。惜しい、近かった。マジニヤピンやった。ニヤピン、ありがとう。もう覚えたやんな。覚えた。ありがとう。4月23日、うん、あの、ちょうど1ヶ月後です。うわ、ほんとだ。収録日バレちゃった。え、バレたらあかん？バレたらあかんの？別にバレてよくね？え、もう、じゃあ、ここはカットしとくか。あ、ほら。あ、ここ、散歩の時間ですね。うん、行きたいって。すごい、すごい行きたい。言ってるな。ここ言っちゃってるな。ごめんな。ここ、お待たせ。ありがとう。お待たせ。ドクラン行こう。うん。うん、ドクラン行ってきて。行こう。行こう。来て。うん、行くよ。うん、ドクラン行こう。うん。あー、ボイさん、ありがとう。うん。あ、もう走ってった。玄関走ってった。すごい。じゃあ次の試合も頑張ってな。うん、ありがとう。うん。じゃあ怪我に気をつけて。はい。はい。じゃあね。アスもね。うん、わかった、うん。ありがとう。アス、髪切った？髪、うん、髪切った。どう？ね。いい。うん。しかも、あれ、金髪なくなった？え、今？え？え、さ、金髪はさ、あの、うん、もう生え切ってなくなったの、うん、それとも染めたの？染めました、黒に。あ、染めてね。
え、じゃあ萌さんどっち派？ヒント半分、この真っ黒どっちがいい？今いいよ。今もいい。今も？今もいい。じゃあヒントどっちかって言ったら、あ、じゃあやっぱどっちもいいから半分かな。あ、半分の方がいいや。だってどっちもいいじゃん。金の2ブロックもいいし、うん、黒の2ブロックも今もいいから、うん、だからやっぱ半分取んないといけないかな。じゃあ半分の方がいいってことやんな、真っ黒より。半分にし吠えてる吠えてる、待ってる、ポコ待ってる、もう行こう、ごめん、ポコ待たせて、ごめん、うん、ありがとう、お待たせ、うん、お待たせ、うん、じゃあね、お散歩行ってきて、うん、え、うん、お散歩行ってきて。